よいしょ。ということで、皆さんこんばんは、トーニュンちゃんです。ベッドの間から失礼いたします。ですね、さよなら大阪ということで、27年間、ほとんど大阪に住んだんですね。もう生まれも育ちも大阪で、もう大阪ラバーズなんですよ、本当に。何度ここへ来てたって、大阪弁は上手になれへんしですよ、本当に。まあちょっとこの旅、っていうのは嘘で、はい、今回ですね、実は皆さんが見てる頃はもう今日からになるのかな？今日からですね、5月の3日まで、広島福屋という百貨店があるんですけど、福屋の八丁堀店で、なんと、エルシーポップアップを開催させていただいております。いやーね、本当にめちゃくちゃ楽しみにしてた。まあインスタをね、見てくださってる方はわかると思うんですけど、今回初めて地方ポップアップ。しかも、そういうね、催事場でやらせてもらうのは初めてなので、めちゃくちゃ緊張してるし、でもすごいワクワクと、ときめきと、楽しみと、もうなんかもういろんな感情でぐちゃぐちゃ、ぐちゃぐちゃでございます。という、告知動画です。インスタでしかね、言ってなかったので、ちょっと改めて YouTube で話そうかなと思って、ぜひね、広島に住まれている方、もしくはご近所の方、いらっしゃったら、ぜひ遊びに来てください。きらめきマルシェっていう、そういうなんか、いろんなお店が、集結したようなイベントとなっておりますので、ぜひね、見に来てみてください。ちなみに私は6日間丸々店頭にいますので、豆乳ちゃんって、どんなやつやって思われた方は、ぜひ遊びに来てください。ちなみに私の友達の牛乳も一緒にスタッフとして働いてくれるので、気軽に話しかけていただいたらなと思っております。もう帽子、アクセサリー、服、靴と、もう頭からつま先まで全部アイテムを置いておりますので、過去最高にお洋服もたくさん準備しております。はい、ということで、もう実はね、ほんまに急に撮って、急に編集して、急に上げてるから、テンパっております。少しでも足を運んでくれたら嬉しいなという動画でございました。まだね、広島の様子だったりとか、いろんな動画をね、撮れるだけストックしようかなと思っているので、そちらも楽しみにしておいてください。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。